アミちゃんまだいるかな。なんだ、胸がドキドキする。もしかしてウサギちゃんの言う通り。いや、そんな。今のは悲鳴？人様の足踏んづけといて詫びの一つもないってどういう了見だ。痛えよ痛えよ。おい、大丈夫か？今この姉ちゃんが金くれっからな。それで病院行こうぜ。
けだ。おとなしく出した方が身のためだぜ。卑怯です。あなたたちは卑怯です。その人がわざと足を突き出してきたから私が踏んづけちゃったんじゃないですか。それにかこつけてお金を出せなんてとっても卑怯です。あ、そこの大きなお姉さん、助けてください。おっきなお姉さん？しょうがないな。ちょっとあんたたち、そんぐらいにしときな。なんだてめえは。通りすがりの正義の味方さ。んだと？笑わせんじゃねえや。関係ねえやつは黙ってろよ。
どうやら話し合いだけじゃ解決しそうにないね。そいつはこっちのセリフだ。おとなしく引っ込んでりゃいいものを、このデカ女が。
をつけなよ。あれ、前にもこんなことあったような。あ、まあ、いっか。名前教えてください。日の誠ってんだ。じゃ。誠先輩、素敵。まずいまずい、意外なところで時間食っちゃった。